こんにちは。元禄編集部永田源介と申します。今日はポルシェの 911GT3RS をご紹介したいと思います。ポルシェの911というと、本格的なスポーツカーということで皆さんご存知かと思うんですけれども、この車はその中でも GT3RS というかなり特殊と言ってもいいでしょうかね、かなりすごいモデルになります。はっきり言いますと、ストリートも走れるんですけれども、むしろサーキットを主眼に置いているようなそういった車になります。見た感じでもうすごいところは分かると思うんですけれども、このスポイラーも、こういった中ダクトもついてますし、フェンダーも空気を排出する穴が開いているのも通常の911にはないような仕様になってます。ミラーも見ていただきたいんですが、こちらカーボンになってますね。で、あとルーフもカーボンになってます。もちろんこれ軽量化のためでして、重量がほぼ 1.5 トンを切る重量になってまして、この手の車としては非常に軽く仕上がってます。そして後ろにずっと行きますと、このリアウィング、これも見て分かるようにこれカーボン製なんですけれども、こんな派手なウィングが標準でついていると、もちろんこれサーキットで強力なダウンフォースを得るためのものです。ここ見ていただいていると角度が調整できるようになっているんですけれども、これもかなり本格的な走りのための装備ということになりますね。このようにボンネットもカーボンになってます。911の特徴がこの車だけはないんですけども、意外とラゲッジルームが広いっていう実用性も持ってます。そしてタイヤホイールなんですけれども、こちらフロントが20インチですね。でホイールはセンターロックといいまして、中央で止めるちょっとこれもレーシーなタイプです。後ろもそうですね。後ろはさらにちょっとタイヤが径が大きくなってまして、後ろも21インチ、後輪のブレーキも相当大きいものがついてます。こちらもカーボンコンポジットです。ステアリングはこういったアルカンターラ巻きになってまして、これもかなり滑らないサーキットでも使いやすいっていう、そういうステアリングです。ここのセンターにこのマーキングとかついてまして、どれぐらい回ってるかがすぐに分かるっていう、これもサーキットを主眼に置いた装備ですね。こちらにスイッチがありまして、これを押すとマフラーのバルブが開いて抜きも良くなって音も激しくなるという、そういう機能がついてます。じゃあエンジンを見てみましょう。911なんでエンジンは後ろにあります。今の911はちょっとカバーがかかってまして、エンジン本体見えないんですけれども、この下に、水平対向ロケットエンジンがかなり低い位置に乗ってます。で排気量は通常の911は3リットルなんですけれども、この車は4リットルで、自然吸気でパワーは520馬力、トルクは470のニュートンメーターになってます。直線で速いっていうよりもサーキットを楽しむような車なんですけれども、一応直線加速でいうと、0から100キロまでの加速が 3.2 秒ということになってます。これ3秒前後って言ったら相当速い、もうスーパースポーツカーの部類になりますね。911GT3RS、このような形の車ですけれども、もちろんスポーツカーですから走ってみないとその価値はわからないということで、ちょっと走ってみましょう。911はスポーツカーの代表格として言われてますけれども、最近の911は割とGT カー的な要素が大きくなりまして、スピードは非常に速いんですけれども、ちょっとスパルタンな要素っていうのは薄まってるんですね。快適で速い GT カーっていう性格が強くなってきているんですが、その中でもこの GT3、特にこの RS という車はもう今の911にしてはもうスパルタンの塊みたいな車です。ちょっと昔の911を思い出すような、そういった性格を持ってます。もちろん車そのものが日常使いよりも、サーキットやそういったスポーツ走行を、ターゲットとしている車ですので、これはもうしょうがないですね。もちろん走った時の楽しみというのは、非常に深いものがあります。
テアリングを切った時のこの車の決してこう足は硬いんですけれども、こう本当にガチガチでこう曲がっていくというよりも本当にこうしなやかな動きっていうのを感じますね。ここら辺のセッティングは非常に素晴らしいなと思います。これがスピードを上げていくともっとちょっとこうしなやかになってよりこう深く曲がっていくっていう走りが味わえます。911もそうですけど、最近は排気量を小さくしてターボをつけて、環境性能とパワーを両立するっていうエンジンが主流ですけれども、この 911GT3 そして GT3RS は、NA エンジン、自然吸気のエンジンです。最近のターボはものすごくよくできてますけれども、やはりこの自然吸気のレスポンス、気持ちよさはやはり1枚上をいってるなという感じですね。そして何といっても、この車はものすごい高回転志向でして、520馬力の、最高出力は、8250で発生します。これものすごい高回転です。でしかもレブリミットは9000回転です。9000回転まで回るエンジンというのは今世界でもほとんど例がないんじゃないでしょうか。まさに911の真骨頂とも言えるような車ですね。じゃあせっかく富士スピードウェイに来てますので、ちょっと回した時の気持ちのいい音を楽しんでみましょう。今 PDK は、オートマモードです。これでもかなり引っ張ってくれますね。このカーボンコンポジットのブレーキなんですけれども、この効きが素晴らしいです。効きがいいだけじゃなくて、こう踏み具合によって非常にこう効き具合を調整できる感じですね。今6000ちょっと7000ぐらいですけれども、非常に気持ちのいい音です。ちょっとマニュアルモードにしてみましょう。シフトダウンのタイミング、速度素晴らしいですね。というわけで 911GT3RS を楽しんだわけですけれども、とにかく、ワイルドでスパルタン、そしてこのエンジンの気持ちよさっていうところが印象に残る車でした。911に本格的なスポーツカーという要素を求める人には非常におすすめだと思います。